問なんですけど。よかろう。あ、ありがとうございます。むむ、私すごい今日イベント来るまでにすごい方向音痴で道に迷っちゃって、あら、まあ、すごい遅れてきちゃったんですよ。あら、でもしよければ方向音痴の直し方を教えていただければ。その質問を方向音痴の私にする。かつて古代エチオピア王国にケフェウスという王様とその妃カシオペアがいました。素直に座ると魔法使いはにっこり笑う。今からご飯を用意するけど、君キツネかな、肉食。いいから早くくれ。おう、衣服の裾は長くゆったりとしていて、童話に出てくる魔法使いを連想させた。放っておいて。そいつは短く言うとまた首を下ろしてしまうと言われてもな。こんばんは、ありがとう。改めましてこんばんは、カノンロックです。これが私が座ると六らしです。どうでしょう、再現度が、再現度がめちゃくちゃ高いでしょ。私あの今年来年国家試験をちょっと控えてて、おそれの勉強が全然身に入らなくて、とカノンさんにカツを入れてほしくて手を挙げました。勉強しろ。あ、はい。カツ入った。あ、はい、もうちょっと大きな声。勉強しろ。いや、リクエストもらった。ありがとうございます。頑張れそうですか。頑張ります。頑張ってね。はい、ありがとう。ありがとうございます。